ヤバタニの裏面ということで続きました。はい、前回ですね、ほぼ全てのエンディングを見たんじゃないのかっていう感じで終わったんですよ。まあただ一つだけものすごく消化不良な部分があったんだよね。まあそれが開かずの冷蔵庫なんですよ。あれ結局何だったのってなったじゃないですか。コメントでもめちゃめちゃ言われてた、あれ結局何って。でですね、今撮ってるのが4月8日なんですけど、この日になんと制作者さんがツイートしたんだよね。あの冷蔵庫開けることできますよって。もうそしたらね、このヤバタニの裏面をプレイしたユーザーほぼ全てが開けれんのってなったんだよね。私もそれに漏れず開けれんのってなったんですよ。ですぐにまた自力で探したんですけど、まあ見つけられませんでした。ちなみにね、ここにいる先生いるじゃん、これクリックするとなんか頭が揺れるの。じゃあ始めますね。これね、もう自力で見つけられませんでした。はい、攻略を見ました。もう俺には絶対無理だったね。無理、あ、これでこうやんのってなりましたね。なんかやり方としては、とりあえずここにいる全員を救います。はい。もう冷蔵庫開けるまでは、すごくほんわかした音楽と一緒に、ものすごくハイテンポな編集でお送りしますね。じゃあミュージックスタート！じゃあ行きますね。まずですね、ここに閉じ込められてる赤妻ちゃんを救いましょう。まあ、この子は普通に救えるんでね。で、ここで閉じ込められてる八神ちゃんは一旦放置しましょう。で、ここに行きます。で、ここ開けます。朱色の鍵取ります。降ります。そして左行きます。この子は一旦無視しましょう。そしてここでチェーンカッター取ります。左行きます。ここで狂った女の子がいます。ですが一旦、あ、もうミスりました。ここの右ですね。ここに縄ばしごがあるんで、これ取りましょう。そしてここで一旦左に行って上行きまして、もう赤妻ちゃんを救ってるので、ここで一旦このエスカレーターみたいなやつ呼びましょう。エレベーターですね。そしたらここ誰もいなくなってるので、ここで一旦外に出まして下に降りまして左に行きましょう。そしたらですね、ここにですね、あ、間違えました。あ、でもギリギリ取れましたね。窓開閉ハンドがあるんでこれ取りましょうね。はい、それでここで狂った女の子がいるんですけど、まずこの子は無視してここ開けましょう。そしてガチャンコしまして、ここ左行きまして、ここ行ってからこれを確認しましょう。はい、確認するだけです。はい、でここで2階に行きまして、ここで縄ばしご1回使いましょう。でそしてそのままチェーンカッターでここ切りまして降りまして、これ取りましょうね。はい、そのまま右行きまして、右行きまして、ここ冷蔵庫ですね、あれを今回見るんですよ。でこれでここつけまして、はい、ここのまま左行きましょう。この先生が1回ね、これ立ち止まってみましょう。そしたらこの先生笑います。はい、笑いましたね。これを確認したら一回戻りましょう。そしてですね、一旦ここに戻ってきまして、ここで左上、右下、左下、右上ってやるとですね、ここから変な糸が出てくるんですよ。これ取りましょうね。はい。でですね、さっき確認したこの青色の灯籠を取りまして、このまま右に行きましてですね、ここで一旦セーブをしましょう。はい。ここでセーブをする意味としてはですね、特にありません。そして一旦4階に来ましてですね、ここに左に行くと八神ちゃんがいるんですけど、一旦なんか話しかけてくるんですよね。一回聞きましょうか。で、なんかすごく上から目線に行ってくるのでですね、4階に行って潰しましょう。こちらの八神ちゃんをぺっちゃんこにする作業が飽きた方ですね、いよいよ本題に入りましょうかね。まずここ降ります。ここ左行きます。そしてですね、ここにいる女の子をなんとか助けたいんですけど、この女の子の体の中にある爆弾がですね、起動しちゃって爆発して死んじゃうんですよ、この子。なので、一回これ起動します。で、このまま切り刻むんですけど、ここで一回鍵を使いましょう。で、この状態でですね、この子今すごく瀕死な状態になってるんですけども、一旦このまま無視してるだけで絡みません。まずこのままですね、4階に行ったら死んでしまうんですよね。このまま左に行きましょう。左に行ってですね、降ります、降ります。で、この状態でですね、ミスりました。ごめんなさい、ミスりました。ごめんなさい、皆さん。一つ工程を忘れてしまいました。まずこの八神ちゃんを救わなきゃいけないんですよね。この八神ちゃんをぺちゃんこにする作業が飽きてしまった方、まず1階に降りましょう。1階に降りましてですね、このままはしごを登りまして、右に行きますと、ここで助けられるんですよね。で、ここからが本題ですね。まずここで一旦セーブをしましょう。ですね、ここに、花瓶を置けるんですけど、これも置かなくてもいいです。はい、もうぶっちゃけいらないです。では始めますね。まずこれを閉めます。で、ここ鍵使います。このまま左行きましょう。この子が切り刻まれてるとこ別に見なくてもいいんでね。で、ここ右行くと、ここにですね、胸を開くなんかすごいやつがあるんですよ。これ取りましょう。これ取りましたら3階に行きましょう。で、このままですね、ここで一回まずこれグチュってやっちゃうとですね、ここで爆弾取れるんですよ。これ取りましょう。これ取らないと進まないんですね。はい。で、ここで縫うとですね、この子ギリギリ生きながられるんですよ。はい、助けましょう。あ、どんまい。で、次、地下ですね。これ、地下で、こう、チェーンカッターはめると、ここ行けるようになるんですね。で、ここ開けると、ここになんかこれあるんですよ。これ取りましょう。で、あとはですね、一旦このまま戻っていただいていいんですよ。はい。で、ここに、おなもみっていうなんか、変な名前のやつあるんですけど、これ取らなくていいです、まず。でですね、チェーンカッターも取った後にですね、これ壊しましょう。で、これ壊して、重い石取りましょう。で、まあ、なんやかんやって、この重い石手に入れたらですね、ここに置きましょう。で、一旦ですね、このまま下に行ってですね、このまま外に出てですね、ここのレバーを押しましょう。はい。そうすると、ここからもう右に行けるようになりますね。はい。で、このまま行ったらですね、ここに行ってですね、このチェーンカッター置きましょう。はい。で、このままもう一回左にずっと
いてですね、一旦ここにあるあのハサミ取りましょうね。はい、これめちゃめちゃ大事なんでね。でここにあるですね、これ一回切りましょう。はい、でこれ取ったらですね、このまま一回中に入ってですね、このまま地下に行って、この一回爆弾使いましょう。これ爆破させましょうね。で爆破させたらですね、ここ入れるようになるんですよ。でここ行ったらですね、ここなんか変な機械があるんです。これをまずですね2の4にしましょう。はい、2の4にしたらですね、一旦戻りましょう。でハサミを手に入れたらですね、さっきからずっと割ってるこのお姉さんのここ左の部分切りましょう。はい、ここで OK です。まずでさっき切ったここですね、ここに行きましょう。でさっき2と4にしたらここからもうあのワープしていけるんですよね。でまずこれ取りましょう。これ取ったらですね、一旦ですね、この時計は確認しなくていいです。これあのもう順番があるんで、はい、これですね、1,2,3,4,5,6,7、これ7回やります。はい、でですね、一旦こっち行っていただいて、ここ7番仕事ありますね。でこれ降りまして、でこっちですね、これ1,2,3回やればいいですね。はい、でこれ右行きますね。これ1,2でやるとね、もうあの全部開くんですよ。はい、もうこれだけ覚えていただければ、もうあのもうなんかからくりとか覚えなくていいです。はい、7からの3からの2ですね。はい、そうするとですね、ここ開きます。で上行きます。でこれ取らなくていいです。まだでここ右行きます。でそうするとですね、この変なやつがあるんですよ。これですね、押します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 。でこの状態にしたとですね、ここ適当に押していけば動きます。はい、でこうするとですね、ここ右行けるようになります。でここにいます。はい、で一旦戻りましょう。でですね、ここまで一旦戻ってきたら、これを使ってですね、腕をちぎりましょう。腕ちぎってもこの人全然平気なんですね。はい、助けましょう。余計なこと、こうやって助けたのにこの人は余計なことって言うんですね。うざいですね。でですね、この先生を助け出したら、いよいよこのおなもみを取りましょう。おなもみを取りまして、一旦ですね、このまま上行きましょう。で屋上の一番右にたどり着きましたらですね、ここで縄梯子を使いまして降ります。でですね、下に降りたらですね、ここに懸垂をしている女の子がいるんですよ。でこの子に向かっておなもみを投げましょう。そうするとですね、この子ぶつかって落ちて死んじゃいます。はい、でぺちゃんこなところ一回見に行きましょう。さっき落ちた子どうなってるのかというとですね、こういう風にあの調味料みたいになってます。はい、ちょっと動く調味料みたいになってますね。でこの子のやつを一旦見て満足したらですね、一旦ロードしましょう。ロードしたらですね、一旦ここ上がってですね、高級マットレスってやつがあるんですよ。それを取りに行きましょう。ここにあるんですね。これを取るためにはこれを起動してですね、一回上に戻ってですね、この右行って、このまま開けてですね、このまま動かしていってですね、ここ右行くとですね、ここにあるんですね。はい、でここに高級マットレスを置くとですね、さっきそこで牽制をしてた女の子がいるんですけど、そこでおなもみを投げた時に、ここに押した時にこう助かるんですね。はい、じゃあ助けに行きましょう。はい、じゃあ全身全霊を込めて思いっきりおなもみをぶつけましょう。そしてこの子を助けましょう。はい、調味料にならずに済みましたね。皆さんこうして説明してるうちにもう終盤ですよ。まずこの重たい石を持ちまして、これ置きます。置きましたらですね、一旦このまま2階に行きまして、右に行きまして、ここ扉開けますね。でこれ起動させます。そしたらですね、このまま下に行ってしまうとギリギリのところであの持ち上がってるやつが落ちてしまうんですね。なので一旦もう一回上に行きましょう。上に行きまして、上に行きますね。でこれ行けたら取りますね。で取って置きます。そうするとなんかリセットされるんですね。これすごい仕組みですね。でこのまま右に行くとですね、ここでなんか手が食われてるんですね。これ食べないとね、あのこの元気にいられないですね。でこれ紙を取ります。紙を取ったらですね、一旦ですね、このまま外に来ましてですね、さっきあの移動したところですね、ワープしたところですね、この先にですね、あの化け物いたじゃないですか。そこに行きます。はい、でこのまま右に行きますとですね、ここに化け物いるじゃないですか。この体にですね、お紙を渡しましょう。お紙を出すとね、口からなんか開けないけどフィルムが出てくるんですよ。これ取りましょうね。で一回戻りましょう。でこのフィルムなんですけど、これ2階に行って入れられてね、この右に行きますとですね、ここに映写機があるんですよ。これをですね設置するとですね、ラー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 と歌い出すんですよ。はい、これを聞いたらですね、一旦移動しましょう。でですね、ここまでの工程を済んだらですね、一旦下に行きまして、この地下のやつですね、ここにですね、これはめ込みましょう。でここ一回押しただけです。はい、これ一回押したらですね、まあ宛先が決まるんです。宛先、はい、で外に行きましてですね、もう一回ワープのところに行きましょう。そうするとですね、また違うところに行けるようになるんですよ。はい、行きましたですね、なんとも不気味なところに来ました。で上行きます。で、なんかよくわからない扉が2つあると。これどうやって開けるんだって。皆さん落ち着いてください。もうすぐに答えますよ。まず左2回です。2回押して、右に3回です。で、そのままですね、もう一回左、右。はい、着きました。ここ、赤妻ファーマですね。開けましょう。開けるとですね、気味の悪い奴らが5体いるんですよ。電気つけますね。で、なんかすごくなんか楽しそうに遊んでますね。で、ここをクリックしますとですね、このシーソンというキャラが手に入るんですよ。これ助けましょう。助けるとですね、ガンつけられます。一旦外出ましょう。で、外出た後ですね、これびっくりしました。ここもう一回入るとですね、誰もいなくなってるんですよ。はい、これですね、あの自分で自力でいろいろ探してる時ですね、見つけたんですけど、すごい怖かったです。一旦戻りましょう。でこれ戻るとですね、メニョンって言って光ります。はい、でですね、このカコアズミちゃんとおみおちゃんを助けてない状態まで来たらですね、これ一旦取りましょう。取りましてですね、もう一回これを2にしまして、この状態でいいです。でこの状態のものですね、一旦1階に行きましてですね、ここのレバーを下げときましょう。下げといた状態の方がね、あの絶対いい方向になると思うんですよ。え、何言ってるんでしょう、わかりません。このまま左に行きましてですね、こう行きましてですね、ここ行きます。するとですね、あのこの人たちをまず助けるんですよ。はい、このジップラインルフクで取ってですね、でこのまま脱出させましょう。するとですね、この一番右下にいるですね、先生っていうあのもう腕がちぎれた女の人がですね、すごい冷静になんか待ってくれてるんですよ。この人がね、この状態だったらもう成功ですね。はい、待ってくれてるんですよ。ここで一旦セーブをしましょう。冷静にね。はい、戻ってきました。でこのまま右に行くとですね、ここでですね、あの食べられない状態ですごくお腹をすかしたカコアズミちゃんがいるんですよ。このまま開けましょう。開けるとですね、お腹
すいたな。お腹すいた状態の過去あずみちゃんを救うことができるんですよ。これ手に入れましょう。手に入れた状態ですね。で、ここでずっとここで死んでたこの知らない人ですね。これを取りましょう。でですね、このまま2階に行きまして、もう準備バッターのしてるこの映写機ですね、ここに置くとですね、キュイーンってなんかオーラを放つんですよ。で、しばらくこの歌を聴いたまま放置しとくですね。ここがだんだんね、綺麗になれるんですよ。はい、白黒からです。綺麗になります。はい、はい、来ました。この状態でですね、脱出しましょう。するとですね、冷蔵庫開くやつに行くらしいです。はい、ここから初見です。解説モード終わりだ。もう普通に喋っていいですか。で、ここに田中がいるんだよね。で、田中をクリックすると、追ってくんだよ。で、ここの、エンドロール、ここでやるんだって。これバトルするじゃん。この時にタイミングいいところでタップ、クリックすると攻撃できるんだって。構えるんだよ、ここ。ここ見てて。これも、俺見てるからわかるんだけど。じゃあ行くよ。ここ、あ、ミスりました。はい。ミスりました。ミスったんですけど、まだいけるかもしれません。構えたじゃん、今。そこでやるんだって。見てて。ここ来た。ここでクリックすると、ここで攻撃が当たるんだって。これを成功させると、勝つんだって、おみおが。今まで負けてたじゃん。これ勝つんだって。行くよ、多分、次来る。はい、来た。はい、来た。これで勝つんじゃねえかな。一回ミスったけど。いや、これでもう終わりなんじゃない？もう一回来るかな？もう一回来る？来るか？あ、来た！オッケー！ 3 回行ったぞ！勝ったんじゃない？これで、前はさ、負けたじゃん。これがね、なんか変わるらしいよ。これ最初に見つけた人やばくない？マジでやばくない？エンドロールにまで何か仕掛けがあるなんてわかんないよね。さあ、ここで過去あずみちゃんの田中。来たー！勝った！ Thank you for playing。これで冷蔵庫が開けられるようになると。うわぁ。いや、もうぶっちゃけね、動画でね、もう見てる人とかも絶対いると思うの。ね。俺ちょっと一歩遅れてんのよね。よし。で、このまま始めるといいのかな？どうなんだろう？このままじゃあ下行ってみる？下に行って右行って開けられるんかな？来たー！来ました、皆さん。行きますね。いや、これなんか記念にセーブしとこう。うわぁ。うわうわうわ、銃できたよ。うわ、これなんかわかんのかな。ここから俺全く知らないですよ。やり方だけは見たんだけど。猫ちゃんがいるぞ。おまけ資料室。まあ、これはもう多分ヤバタ姉の世界観を多分補填する何かなんじゃねえかな。俺そこまでめちゃめちゃ詳しくはないんだけど。あ、ここは調べれないのか。これか、本棚か。知識を得る。あ、ここに、ここにってことか。知識を得る。おう、おう。いや、この余ったやつは見る気ないの？見ろよ。見ればいいのに。なんで見ないんだろう。追加されたのは、これか。待てよ。あのね、前回クリアした時にまだ見れてないやつ。まあ、これ俺見ちゃってんだけど、これ田中とか見れてないよね。田中財閥最後の霊場。生誕時から、数えると、年齢は優に100を超えるが、その魂は今もなお輝きを放っている。さあ、これね、前回の3の時に田中追憶編ってやつがあったんだよね。その時に田中のなんかさ、昔のお話みたいなのあったんだけど、すごかったよね。まあ、なんかお兄ちゃんがね、身軽になったみたいな、そんな感じだった気がするんだけど。お前は？ロード・エリン。あ、なんだっけかな？これ、俺も確かこれ、解説動画とかで見たんだけど、確かね、400年以上前、枯れた大地を治めていた辺境伯、未曾有の飢饉から民衆を救ったことで多大な名声を得ると。うん。なんかちょっと立ち絵よくわかんないけど。フィブリル・ブレア。知らん、この人は。精密大工の腕を買われ、ブレア家を名家と言われるまでに押し上げた男。このブレア家のさ、この顔、なんか基本みんな同じに見えるんだよね。自身の快楽のために繊細なオートマタを作成するほどの技能を持つ。オートマタ。ニーヤオートマタ思い出させるな。んで、あ、サラ・ブレアだ。サラ・ブレア確か、ジャック・ブレアの姉、お母さんだっけ？ちょっとそこら辺ちょっと曖昧なんだけど、なんか結構ひどいことしてた人じゃなかったっけ？ブレア家厳冬主。家族への面倒見が良い、責任感の強い女性であったが、母親から冷遇を受け、性格が歪んでいった。そう。で、この歪んでいったせいで、ジャック・ブレアちゃんにちょっとひどいことしてたみたいな、そんな感じだった気がする。よどみね。これ、過去あずみちゃんのなんかお姉ちゃんとかじゃなかったっけかな？確か。ごめん、俺の言ってること多分、間違ってるかもしれん。あんま、鵜呑みにしないで。エリンを治める地に住んでいた、貧しき姉妹の姉、たった一人の家族である妹のことをとても大切に思ってる。うん。確か、やっぱそうだよね。過去あずみちゃんの姉で、なんかいっぱい食っちゃったんだよね、人を。百何十人ぐらい食っちゃって、処刑されたんだよね、最初。で、よりしろってやつで生き返ったのが、この過去あずみちゃんだった気がする。で、よどみねえ、何モンスターハンター2みたいな、ドスみたいな感じ？よどみねえ、ドスかな。あるがまま生きようとしていたよどみは、配給された精製水を廃棄していた。
そのことがエリンに伝わったことで激しい怒りを買う。あれ？エリンっていいやつじゃなかったっけ？あれ違うかな？ちょっともう俺も見せてるかもしんない。よどみ妹、よどみ姉妹の妹、貧しき中にあっても笑顔が絶えない天真爛漫な少女。あれ？うん、ごめんなさい。多分あの俺の説明全部あの忘れてください。俺間違ってるかもしれません。ロードエリンドス、上による、混乱を危惧し、民の食欲を消すことを考えた。溢れ出る、祭地がその薬液を完成させるのに多くの時間を要さなかった。うん、ちょっともう難しいですね。俺はもう読んでいくだけです。はい、あとはもうあのヤバタニエン詳しい人が説明してください、コメントで。ロードエリンサード、功績を称えられたエリンは尊大を増し、未来永劫この地の王でいられるよう肉体が滅んだ後の自我を継承する手段を、模索し始めたと。はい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 。でリチャードドス、外出が許された日、家族以外で初めて出会った異性グレースに一目惚れをする。あ、そうだったね、確か。うん、これなんか初代に出てきたあのグレース、あの青髪の人のなんかそんな感じですね。はい。でこれは見たか、飢えた少女で。よどみ姉サード、エリンのよりしろに強制することで無限の復讐を誓う。妹が満たされさえすればいい、未来永劫にわたって。これはもう分かんないですね。でこれはエリンの生成水、エリンが生成した空腹感を忘れさせることのできる不思議な水、ためには無償で配給された。なんかこの水のせいでなんかものすごいことになったんじゃないっけかな、確か。エリンの生成水ドス、民は畏敬の念を払いながら生成水を飲み続けた。そして痩せ衰えゆく肉体を顧みず、日々労働に励み静かに死んでいったと。はい。でサード、民の間で眼球が異様に膨れ上がる病が流行し始めた。発症した多くは若者や労働者だった。確かこれのなんか影響じゃなかったっけかな。うん、確か。膨張した眼球、正しく、解消されなかった本能的欲求が帽子に蓄積されることで膨れ上がった瞳。気持ち悪い。で同化体かな。エリンの画策によって大量の帽子を摂取させられたことで、同系の獣となってしまった若い女性。これはもう全く分かんないな。で、なんだこれ。おい、肌着？洗ってない肌着？真空袋に保管された女性物の肌着、リチャードが使用していた。リチャードが着てたんだね。ほう。おーっていうことな。あ、これ、よりしろじゃない？よりしろ1、これ、おみおちゃんのよりしろなんかな。かつて弔いの場で使用された人型を模した副葬品かな。死者が新しい肉体に生まれ変われるよう、願いを込めて捧げられたと。うん。まあ、これで、この過去とか田中とかが、なんかまた生き返ったみたいな、そんな感じだった気がするんだけど。で、よりしろどうすか？もう似てよね。よりしろはその造形が本人に近いほど効能があると信じられていた。ブラー家の作成したよりしろは内容物さえも、模造された究極の一品であったと。はい。むずいですね。よりしろ3。よりしろに自我を転送させる、前段階として呼び水となる純度の高い感情が必要となる。ほう。まあ、なんか、よりしろ、なんか、人に戻るには、なんか、他の人がなんか必要みたいな感じだったっけかな。あ、これ、滅に出てきた。そうだね、移植したやつだよね、確か。サラの脳細胞。サラの執念は細胞にさえ深く刻み込まれてる。目的が果たされない限り、たとえ一かけらであっても、他を侵食し続けるだろう。うん。これは、知らない人どうす。鮮度の高い遺体を屋敷内に配置するという目的で先生に殺害された不幸な旅人。先生がやったんだ。へえ。じゃこれ見なきゃ分かんないこともあるってことだね、やっぱり。なるほどね。まだ調べられるものもないから終わりだね、これで。じゃあタイトルに戻るか。多分終わりだと思う。終わりだよね。ちょ、怖いんだけど。もうやることないよね、多分。これで出れるってことか。もう一回入っても、特に変化はないよね。ああ。皆さんのね、疑問であった冷蔵庫開けることができました。まあこれ俺の自力の力じゃないんですけどね。はい、自力の力ってなんかおかしいな。頭痛が痛みになっちゃったかな。ですね。多分、いろんなパターンで脱出させたらどうなのかって気になってる人もいるんですよ。でね、俺も、この、なんだろう、攻略を見る前に、ほんと自力でやってたんだよね。で、いろんなパターン試したんだけど、結局、エンディング流れてゲームオーバーばっかだったのね。だから本当に多分前回見たやつで多分全部見れたんじゃねえかなってまだ思ってる。エンディングリストがないんで、本当そう思わざるを得ない。他にももしかしたら何かあるかもしれない。で俺がこのタイトル画面で唯一分かったのはクリックするとこの人の頭が揺れるってだけです。はい、終わり。